アニメ映画、長靴を履いた猫と9つの命、3月17日公開。俳優、成川、孫和、は、3月17日公開のアニメーション映画、長靴を履いた猫と9つの命、の日本語版で、チャック・ホナー、という魔法動物使いの声を担当することが6日、明らかになった。帽子に羽飾り、マントと長靴がトレードマークの伝説の猫の、プス、を主人公とする映画、長靴を履いた猫、のシリーズ第2弾。チャックは主人公プスの手強い敵役として登場する。プスの声は山本浩二が担当する。成川は、チャック・ホーナー役をやらせていただきました成川です。非常に屈折した。完全にネジが飛んでいる大悪党なのに妙に愛嬌があって、でも絶対に近づきたくない、そんなキャラクターです。子供が邪気を膨れ上がらせたまま大人になってしまったような悲しい人物でもあり、そこにとても惹かれました。声の音域が広くて大変でしたが、監督のおかげで自由にのびのびやらせていただくことができました。テンポ感が良く、とても練られた脚本で、全年齢層におすすめできる素敵な作品です。側にある大切なものに気がつくためには、過去の栄光やプライドを捨てなければいけない、その難しさと大切さに、改めて気づかされました、とコメントした。物語は剣を手に数々の敵を倒し、恋もしながら、命を懸けた冒険を楽しんでいた主人公、プスが、ふと気づくと9つあったはずの命があと1つに。急に怖くなり家猫になろうと決意するものの、どんな願い事も叶う、願い星の存在を聞いて再奮起する姿を描く、